はい、トマホークステーキ回答が終わりました。このような感じになっております。これを今からファイヤーして、今ここでオーブン170度になってるんで、ここに野菜とともに入れていきます。トマホークステーキグリルを作ります。まずは今オーブンの中にこいつと同じやつが入ってるんで、これを出して、そこに野菜を並べて、肉を置いて、まあ、バーナーで炙ります。はい、じゃあこのバーナーで表面を炙って焼いて、ここに置けてオーブンに突っ込む、そういう話ですね。表面を入れてちょっと旨味が逃げるのを妨げる。いい油が出てきた。この油はもったいないので、あとで余すことなく使います。すいません、家内がちょっとびっくりしちゃったようで、家内が声だけ特別してしまいました。骨の髄まで焼いてるので、こんなもんでいいかな。いいよいいよ。よし、じゃあこれで、その右手の握力がもうなくなってきた。待って、これをじゃあ、ここに置いて、ズドン。さあ、これでいきましょうか。オーブンに、いけるか。あとじゃあとりあえず分厚いんでね、20分になるか。20分、じゃあ20分後にまたここでやりましょう。ではグッバイ、うん、はい、じゃあ焼けましたんで見てみましょう。はい、ちょっとね、こんな感じですよ。こんな感じ。はい、すごいです。すごいです。タラちゃん、さあこれをじゃあ切っていきますね。これを切っていきます。どうしたら危ない。そして切っていきます。よいしょ、すごいね。もうこれ36パー。高い野菜って言いますよ。うまそうな匂い。肉汁がやばいじゃん、これ。うわ、これあとでタレに入れようなじゃ、これを、じゃこれ、翔くん、これいくか。翔くん、でっか。翔くん、めっちゃうまいぞ。うめえよ。で、それ欲しい。俺、この一番うまそうな皮の部分。皮うまいぞ、これ。俺、皮のあたり。で、お皿持ってきて。僕さ、皮のとこ欲しい。あげる、あるから大丈夫だよ。うわ、匂いだけでやべえ。いいね、うわー、でかっ。いいよ、このです。最高じゃん。このところうまそう。このところ、はい、トマホーク結構でかいんだね。でけえ。でかいね。だってまだこんぐらいしか撮ってないのに、まだこんなだ。てか俺全然映ってなくね。ちょっとしかって。これ食べ終わったらね、また折り紙作る。じゃじゃーん、はい、お皿持ってきて。はい、今こうさらー。また箸持ってきていい。よし、これでとりあえずじゃあ食べてごらん。待って、はい、タレ手で食うから。あれ、これ手で食うから、だからティッシュかなんかペーパーかなんか、
テープとかある？まあ、え、うん、箸とかなんかくれ。ハニーメイトティッシュあるよ。箸ある。だから箸って、骨熱っ。これ撮影するからさ、うん、あ、ティッシュくるめ。ショーくん、ティッシュ撮影。ティッシュ、これちょっと味見してみよう。味見してみよう、うん、どう？あ、うまい。うん、グー。食いたいか。うまい、いい感じだ。これ、今この出たやつ、ちょっとグレービーソースに入れてます。タレ今ここにできてる。どう？いただきます。はい、皮の部分、うん、食べていい。すっげーうまい。よかったな、トマトステーキ。ちょっとしかかじれなかったけど、うん、うまい。なぜか弁当箱の箸になっちゃいました。めっちゃうめえ。見て見て、このピンク色の部分、超いい。見たから弁当箱の箸になっちゃった。はあ、じゃあこれしかなかったんだよ。超いい感じ、これ。めっちゃうまくて、うめえの。おいしそうですね。めっちゃおいしい、うん、あれ消えちゃったよ。ねえ、しょう、これ一口かじってみる。一口かじってみる。うん、おいしい。おー、おいしそう。ママ、じゃあ、じゃあちょっと自分で食べてみよう。食べな。タレつけよう。うん、あ、じゃあまずタレをつけよう。はい、タレをつけて。今タレここじゃない。これじゃない。そうそうそう、それ。マジで。そう、これじゃない。それだっていう。ショートのもあってる。じゃあ、ね。つけて。うま。あ。うめえ。いただきます。はい。うまい。うん。うまうま。パパ見て。うん、すごいね。うん。昨日のって。夜ね、帰ってきてから腹減ったからパパとママでステーキ食ったんだけど、それいつものステーキなんだ。薄肉ステーキ。これうまいな。やばいな。ママ一口食う。食べてみて。ありがとう。後で大丈夫。これティッシュでくるんでる。もういいじゃん。そしてママ一口。いいよ。うまっ。うまい。パパ、すげえいっぱい食べるんだ。